どうも、ヤーレンズです。人が離婚で何カプコンだよ。あ、カプコン、カプコン縛りでやってるんでね。モンスターハンターです、ね、そう、モンスターハンター。なるほど、うん、翼を見てるキャプテン。いや、違う、ね、うん、あれ、友達にボールしかいないから本田、うん、のもんね。そんな話じゃないんです。どうした今日はね、うん、もう私の持ち込み企画をやろうかな。奈良原持ち込み企画、うん、何ですか今日は。バイオレット奈良ガーデン。私が大好きなアニメ、うん、はい、バイオレットエヴァーガーデンの。あ、うん、バイオレットエヴァーガーデンね。皆さんご存知ですか、バイオレットエヴァーガーデン。各種サブスクで見れたり。そう、ネットフリックスか。結構大ヒットアニメ。いや、もうこれはもう最高傑作。うん、アニメ史上ナンバーワンと言っていいでしょう。いや、えらいハマってるもんね。いや、すごいよ。あ、そう。もう見てください。まあ、でも話自体もね、もうほとんど、まあ、先駆け男塾なんだけど。どこがやねん。ほぼほぼね。どこがやねん。ほぼほぼ。全然違う。真逆よ。ハゲの団長出てくるしね。一番違うから、うん。絵も綺麗だしね。絵も綺麗だね。ここがいいね。中の音楽も素晴らしい。ああ、確かに。その作品性ものすごい高いよね。今年の日本アカデミー賞のアニメ の、うん、あの優秀作品賞を取ってますから。はあ、もうすごい面白い、うん、すごいね。まだギリギリもしかしたらね、うん、見れるかもわかんないけど、ね、映画版も。ああ、なるほどね。ロングランがすごいから。映画版どうだった？見た？泣いたよ。開始10分でまず泣くでしょ。早くない？俺見てないからわかんないんだけど。すごいんだから。あ、そう。うん、もうアベノマスクびしょびしょ。いや、アベノマスク。すごい吸うけど、全部。すごい吸うから、吸うかどうか知らないけどさ。ぜひ見てください。こんなにやっぱこう私の熱が熱いうちに、うん、ちょっとバイオレットエヴァーガーデンをやってみようじゃないかと。なるほどね。うん。うん、バイオレットエヴァーガーデンっていうのは、手紙の代筆をするね、仕事のアニメなんです、主人公が。はいはいはい。うん、だから、あなたが書きたい相手の手紙を、私が代筆して、うん、よりいいものにしてお届けするっていう、そういう企画です。あ、それをやるんだ。それをやる。俺、傘さして湖渡るのかなと。いや、違う、それ、第7話ね。あれやってみるんじゃない？やってみる。あれはいい話なんだけどね。あ、そうなんだ。じゃあちょっとやってみましょうか。やってみよう。だから早速ね、うんうん、お客様がお望みであれば、え、どこへでも伺います。自動書記人形バイオレット奈良ガーデンです。来んじゃねえよ。やだよ、手紙書きたい時にこのセンター分けのおじさん来たら。ありがとうございます。ありがとうございますじゃなくて、手は金属でできています。手は金属でできていますとか言わないから。手紙を書いていこうっていう。あなたは字が書けないっていう設定だから。いや、書けるべき。うん、そう、設定を守っていただいて。あ、なるほどね。そう、だから俺が思いを伝えたい人の手紙を、うん、バイオレット奈良ガーデンが代筆してくれるってことね、うん、そうです。なんか嫌なんだけど。俺もやりたくないんだよ。だってあんなに可愛いんだもん。俺で汚したくないんだよ。でも仕方ないでしょ。石川さんでしたっけ、声優さん。すごい綺麗なね、声してるからさ。あ、うん、確かにね。まあ、とにかくちょっと、うん、あなたが普段も手紙書くのもやっぱ照れくさいでしょ、うん、であなたがじゃあ今日手紙送りたい人誰ですか。ああ、そうね、まあ弟とか。あ、いいじゃない、うんうん、弟今度結婚するんですよ。弟が結婚。あ、じゃあ結婚祝いという。そうね、うん、照れくさいもんね、兄貴がそういうの、ね、そう説明な、うん、書いてもらった方がいいかもしれない。え、これマジでできたらいいじゃん。私に任せてください。まあ本当はタイプライターで打つのがいいんですけども、はいはいはい、タイプライターの方がない。まあそれはね、うん、ホワイトボード、ホワイトボードで。芸人っぽいね、ホワイトボード持つと急に。、うん、じゃあお願いします、はい、うん、まあだから、うん、伝えたいこととしては、伝えたいことを言ってくれる。私が応募しますので、まあ弟が、うん、まあ、生まれた、うん、なんか冬なんだけども、うんうん、なんかその時のことをやっぱり思い出すよね。こう結婚っていう節目を迎えるにあたって、うん、あのお母さんが入院している病院に、うん、その松ぼっくりを持ってあのお見舞いに行ったこととかを思い出すわけです、こっちは。そんな弟がもう結婚なんてもうね、やっぱりこう感慨深いです、うん、ちょっと自動書記人形そんな感じで聞くの。え、あ、いや、それはそうです、うん、情報がいるから。おじさん丸出しなんですけど、もうちょっとバイオレット感出してよ。それはでもナラーガーデンでしょ。いや、ナラーガーデンはそれはタイプライターがないからさ、タイプライターだから本来は。これ一応ダメ、長所ぐらいの感じになってる。まだ結婚するにあたってね、至らない兄ではあるけども、うん、弟の幸せをやっぱ誰よりも願っているということ、うんうん、弟の幸せは誰よりも願っている、うんうん、まあ、こんな兄貴だけども
困ったことがあったら通ってこいよと、うん、そういうことを伝えたいね。最後結婚おめでとうってね、欲しい ね、 ね。どうですか。これをじゃあ私、うん、はい、分にします。はい、あ、ありがとうございます。少々お待ちください。はいはい。手紙できた。お、できた。ちょっとあの文章として拙なかったので、うん、仲がいい感じの兄弟という感じに手紙を書きました。はい、いきますね。はい。コングラチュレーション、マイブラザー。ユーが結婚するなんて、ミーは so happy。ユーはリメンバーしてないと思うけど、マミーがホスピタルにいるときに、バンブーボクリを持ってユーがボーンするの精神なんだぜ。ユーはとってもいいブラザー。ミーはとっても嬉しい。いや、いい。とにもかくにも、コングラチュレーション、祝儀はあげないよ。マネーがないからね。イェイ。になりました。金返せ、この野郎。になりました。ありがとうございます。やり直せ。ありがとうございます。ありがとうございました、ね、そんなバイオレットナラーガーデンです。ナラーガーデンお前頼んだ。ありがとうございます。手は金属でできています。死ぬ言わないのそういうこと。ナラーガーデン少佐、少佐、少佐じゃねえよ。はい、できました。いや頼んだ感じと違うじゃん。いやこれですね、完全。いやそんなもん結婚のおめでとうの感じ全然ないじゃん。いやもうこんな最初と最後コングラチュレーションでございます。いやほぼ偽ルー大芝みたいな感じだけど。で松ぼっくりのところ、うん、バンブーぼっくりだから、うん、バンブー竹だから。あ、そうですね。あ、そういうとこもありますけど。いや、なんなの、ナラーガーデン全然じゃん。いや、こういうことなんです。こんなのじゃあ祝電で出せる。なんか堅苦しい言葉使ってたけど、うんうん、こっちだったっていう。いやいや、全然。私が感じ取った文脈はこうです。バイオレット、ナラーガーデンです。なんなんだよ、お前一体。金返せ。できました、できました。はい、頼んでねえぞ、こんなサービス。なんだじゃあ、できん、そんなこと言うんだってできるのか。デイオレットエヴァーガーデンできんのか。ああ、できますよ。できんのかいな。どこにでも駆けつけます。デイオレットエヴァーガーデンじゃちょっとやってみろよ、お前も。ちょっとじゃあデイオレットエヴァーガーデンで俺の手紙にちょっと代筆してくれ。じゃあ少佐と同じ目をしている。綺麗な人、これをくださいじゃないんだよ。どっちが怒るんだよ。好きだから。ちょっとあなたバージョンしてやってみます。ああ、いいよ、全然できるよ、これ余裕で。それではどなたへのお手紙を、うん、今日ちょっとまあ恋文ですね、ちょっと。ちょっとラブレターですか。そう、ちょっと恥ずかしい話なんですけど、こういうことしないとやっぱ書かないじゃない、人の思い伝えるなんてなかなかできないから。はい、はい、うん、いいじゃん。いいでしょ。めちゃくちゃいい。こういうのこそやってほしかった、俺は。ちょっとデイオレットエヴァーガーデン燃えてきたな今。これじゃあマジでよかったら本当それを渡してよ。私に行くわ、じゃあ。え、で誰誰と、まあ、言える範囲でいいけど、うん、神保町にいたカフェの店員さん。いや一緒にネタ合わせで入ったカフェの店員さん、めっちゃ気立てが良くて美人だったけど、そう、あの人ね、もう一回会いたいな。会いたいな。あの人に恋文渡すの。あの人に、ね、どういうことを伝えたい。うん、やっぱコーヒーの、はい、の香りに誘われていたのですが、うん、まあ、そのあなたの魅力にドリップされましたみたいな、うん、こういうことは、これもっとうまくね、うまく、まだむき出しの感情だからこれは、うん、そう、うんうん、まあ、はい、そう、それで、そう、うん、あなたは、うん、その常連さんとか、はい、次元さんとか。はいはい、態度を変えず、はい、そう、そうだったね、そう、とても気立てがよく、うん、接客してくれたので、はい、私の、はい、心が、はい、ホットコーヒーになりました。それはもっとうまく、だからもっとうまく、まあ、分かった。それはデイガーデンのもっと、はいはいはい、いい感じに、お任せください。いい感じです。デイオレット、うん、エヴァーガーデンです。うん、うん、あなたがくれた、うん、謎のお茶菓子、今でも探しています。とても美味しかったですと。確かに変な豆くれたもんね。また、うん、そう、うん、優しい接客で、はい、迎え入れてくださいと、うん、ありがとう。 OKOK、うん、とても、うん、一目惚れですと。
おお。これでやるって一目惚れです。もう言っちゃう？そう言っちゃう。恋文だからね。オッケー。好きですみたいな。ちょっと燃えてきた。好きですというのをなんかこううまい感じに伝えてくれたらなと。ちょっと黙って。あこいつ。俺の感情。書きます。じゃあ。あもう書く。できました。出た。はい。じゃあ読み上げますので。けどでも俺は本当にあのラブレターとかをさ、はい、初めてだから。はい。任せてください。ありがとうございます。デイオレットエバーガーデン、うん、心を込めて書きました。はい、ちょっとお願いします。神保町の君へ、うん、コーヒーを飲みに入っただけなのにまさか僕の心もドリップされてしまうなんて。お、俺の表現ですね。あなたはまるでカフェラテのように、うん、誰にでも優しい、うんうん、これ以上、うん、深入りしない方がいいのかな、コーヒーだけに、うん、でもあなたを思うと眠れない、うん、カフェインだけに、だけにこのドトールのように押し寄せる思いをどうすればいいんだろう、うん、今僕は、うん、寝る間も惜しんで、うん、あなたがくれた茶菓子を探しています、うん、探し求めて、うん、今ブラジルです。この思いが冷めてアイスコーヒーになる前に会いたいんだ。ありがとうございます。めちゃくちゃでした。いやできてないできてない。変な出来が。え、これバイオレット銀シャリガーデン、これ銀シャリガーデン、これえ何ですか。いやなんかコーヒーにかけてうまいこと言ってるだけみたいな。ダジャレじゃん。なんか何で聞けましたけど。いや俺のドリップまで良かったよ。俺のドリップちゃんとやってくれたんだって、はい、でカフェラテのように誰にでも優しい。それもちょっとピンとこないし、カフェラテが優しいなんて。でコーヒーだけに深入りね、うん、深入りしないよ。あの深入りのコーヒーいっぱいあったよ。それなんかでドトールとか関係ないからね。もうコーヒーショップだからそれ。あそこはあの人の店だから、うん、あとあの、うん、寝る間も惜しんで、ね、寝るドリップとかでしょ。寝るドリップちょっとね、あの攻め込んで、やっぱ寝る。あそこあのペーパーだったから。ペーパードリップ。あそこペーパードリップ俺見てるから、あの人を入れてくれてたの。でもあの最後のね、冷めたアイスコーヒーになる前に会いたいんだっていうこのコーヒーのグラインダーとかけてます。かかってないコーヒーを引く機械のグラインダーとかけてます。かかってないよ別に。でブラジルにいないしね、嘘ついてるし。コーヒーの本場ね、ブラジルに。じゃあこれ清書してぜひ私に行ってください。私に行くかそんな。まあでもあの人はいい人だから受け取ってくれるだろうなきっと。いやいや。まあ責任は取れない。これいいんじゃない？いや全然良くないですよ。ダメそんな。ええ？ええじゃないよそんな。クレマ？クレマがねできてコーヒーだけに。冷めるわ。なんでこいつ。てめえのルールに乗ったらなんでお前が冷めて。タリーズ。たったりーす。違う、コーヒーでうまく有効なんじゃないの。でも俺の方がうまくできてない。うまくできてないの。全然思い伝わってないし、エゴがすごい。コーヒーをなんかいっぱい入れたいみたいな、コーヒー一杯入れたいみたいな、エゴがすごい。顔でなんとかしょっちゅうちょっともっと腕を上げていろんな人の代筆をしていきたいね。あ、いいね、うん、ちょっとコスプレとかもしてみたら。いやそうやってくよ。もうそれはもうなるほど。メイド服も着て手も金属にして。金属はあの。いいと思う。ナラーガーデンのコスプレしてさ、いろんな人の代表しに行く。確かにいいと思う。俺もやっぱ顔お人形さんみたいだし。どこがやねん。フランスのお人形さんみたいだし。どこがやねん。おい日本のセンターわけじゃねえ。感情込めるよもっと。どこがやねん。感情失ったんだこっち。デイオレットエヴァーガーデン感情ないねこっちは。まあとにかくちょっとこれ、うん、続編もちょっとやっていこう。ああいいですね。バイオレットエヴァーガーデンが下火にならぬうちにね。そうね、うん、とにかく、うん、ネットフリックス等でね見れますので、これはもうぜひ見てくださいの動画だからね。あ、そう、うん、そう実はね、うん、ぜひぜひ見てください。ヤレットでした。